どうも、後藤輝樹です。お前ら、愛してるぜ。本日は、ダイソー、100円ショップダイソーの、書いて消せる、ホワイトボードシートを、ここに貼りたいと思います。まあ、ホワイトボード僕はちょっと使ってなんかやれたらなと思ったんですけど、ホワイトボードここにぶら下げるのか、どうしようかなと思ってたんですが、このなんか紙貼るタイプ、裏面粘着タイプのホワイトボードシートっていうのを見つけまして、サイズが B4 の 36.4×25.7cm のものをこうしかも自由にカット、曲面にも貼れる1センチ方眼付きということで、これ貼りたいと思います。ここに貼って、じゃこう書けるようにしたいなと思ってるんですけど、どれがいいかな、どういう感じがいいのかな、こう縦の方がいいのか、これ2枚買ったんで、2枚ちょっと考えて貼ります。ちょっとこれから貼ってきます。で、こういろいろここに説明欄書いてありますね。ホワイトボード専用マーカーで何度も書き直しできます。好きな形にハサミやカッターでカットできます。カットしやすい1センチ方眼付き裏面粘着タイプなので、簡単に貼り付けられます。シートを貼る面のホコリ、汚れ、水分を拭き取ります。裏面の剥離紙を剥がし貼り付けます。ホワイトボード専用マーカーを使用してください。書いたものを消すときはホワイトボード用クリーナーやティッシュを使用してください。汚れた場合は布で拭き取ってください。一度貼ったものを剥がすと粘着力が弱くなります。長時間書いたまま放置しないでください。シートを剥がした後糊が残る場合があります。乳幼児の手の届かない場所で使用保管してくださいということです。はい、貼ってきます。こんな感じです。こういう感じですね。はい、はい、貼りました。綺麗に、割れながら貼れたと思います。こう2枚こう重ねて、2枚くっつけて、ピタッとくっつけて貼りました。ちょっとなんか書いてみます。これもね、ダイソーで売ってたホワイトボードマーカーなんですけども、見えるかな。まあ見えますね。大丈夫だ。こういう感じで、ね、ちょっとなんか、書くとき書いていこうかなと思ってます。ちょっとこれ消えるな。ここでいいじゃん。即席ホワイトボードを作れました。ダイソーでこれ1枚100円で売ってるんで、こういうところで書きたい場合はこうちょうどいいかもしれません。ということで、後藤輝樹より愛を込めて、お前ら愛してるぜ。